こんばんは。こんばんは、かさん。どうも。こんばんは。久しぶりですね。インスタライブなんてするのいつぶりなんだろう。インスタライブはほんと久々な気がするな。こうめっちゃナチュラルに今鼻ほじったかも。あぶねー。こんばんは皆さん、どうも初めましての方もきっといるんでしょう。本田です。カザオってめっちゃ言ってくれるね、ありがとうございます。カザオです。カザオからファンですよ、めちゃくちゃ嬉しい、ありがとうございます。 You are so cute, thank you。はい、ほんとちょっと夜ご飯もまだ僕食べてないんで、何言ってなんか長々こうあれこれみたいな、ちょっと何もちょっと今日できないんですけど、はい、ちょっとインスタライブ久々やりたいなみたいな感じでちょっと始めてみました。アニマルズ、今アニマルズ見てました。嬉しい、ありがとうございます。風間の時じゃなくても写真好きなんですか？あ、そうっすね、僕好きですね。それこそちょっと言っていいかな。いいか。現場でフィルムカメラを使って僕撮ってたじゃないですか。アニマルズ見てくれた方わかると思うんですけど、フィルムカメラでスノボーで4話かスノボーで降りてきて、こうポケットからピッて出してピシャって撮って、海ちゃんとぶつかる前ですね、いや撮ってた時のあのフィルムがちょうど今家にあるんですけど、僕まだ使ってないんですけど、これなんですよ。これなんであるかっていうと、現場でこのフィルムが余りまして、であげるよってことでもらって、ちょっとまだね、あでも1本入れたわ、嘘だ、まだ撮ってないんですけど、これはカザオじゃなくてホンダがよく使うフィルムカメラなんですけど、ここに今同じの今2つもらったんで1本入っててっていう感じです。はい、そんな感じですね。涙袋に住みたい。すごいパワーワードだ。一眼レフはコンパクト一眼レフみたいな、ほんと簡単なやつなら持ってます。海ちゃん撮ってたやつ、そうそうなんです。そう、新しいフィルム使うのは結構楽しみなんですよ。あ、カバオじゃないっす。何をよく撮るんですか？そうですね、ほんと最近はほんとフィルムカメラ使ってなかったんですよ。そのコンパクト一眼バーカ使ってて、でもなんか単純にその一眼をずっと使ってたんだけど、現場でその風尾が、基本風尾って実はポッケとかにフィルムカメラをこうピッとこうどっか持ってたりしてるんですよ。常持ち歩くようで簡単にパチャって撮れるとか、本当それこそ雪山も持ってたみたいに持ち歩いてるから、なんか僕も持ち歩こうかなと思って、でフィルムカメラをまた使い始めて、アニマルズの現場ではだから結構使ってました。普通に使ってました僕、このフィルムですけど、したら雪山持ってったらぶっ壊れました。後ろの液晶映んなくなっちゃった。はいはいとか言ってました。スノボの時撮った海ちゃんの写真は風間が実際に撮ったやつ。そうなんですよ、あれ思うじゃないですか皆さん、あの写真は誰が撮ったんだっていう、あれ
ちょっと待ってくださいね、記憶が曖昧だ。確か一応カメラマンさんも撮ってくれたんですよ、海ちゃんのこと。ちゃんと素材として撮ってたんだけど、結局確か本当にあの劇中で使われた写真は、あれはあれに関しては完全に僕なんですよ。あ、本当に僕がバシャンと撮ったやつをそのまま使ってもらって、はい、最高。女の子の好きな服装とかありますか？なんだろう、好きな服装。なんか服好きな人が着てる服好きです。はい。どんな服？シンプルでいいと思う。わかんない。何時に寝ますか？あ、何時に寝るんだろう今日。今日何時に寝ようかな。どうしよう。あのね、ストレンジャーシングス僕夜な夜な見たりしてた時あったんですけど、もう全部見終わったんだ。おこがお？おこがおって何？ん？わからん。スクショください。どうぞ。これでいいのかな？合ってる？わかんない。はい。もともとスノボできた派ですか？いや、これできないんですよ。これ後々多分ちょっとインスタかなんかに多分載せることになると思うんですけど、ちょっとその時のためにちょっと話さないでおこうかな。はい。経験あったかないかで言ったら全くないです。ゼロでした。この現場入るまではゼロでした。一回も行ったことなかった。ショート派ロング派、似合ってればどっちでも好きですけど、うーん、どっちって聞かれたらロングですかね。なんか言いますよね、お母さんの、あの髪の長さ、男の子ってお母さんの髪の長さ好みになること多いって。俺だけかな、聞いたことあるの。社長より風派です。いやー、そうっすね。でも社長もいいよね。なんかあの感じで、なんかなんていうの、恋愛ベタなんかいみたいな、ちょっとずるいよねあの感じ。はーい、はーい。バッチリ二重だですか。あ、コメント消す、スクショタイム、そういうことね。めっちゃ勉強だわ。なるほどね。もう一回、あ、ごめん、なんか、え、合ってるよね、そういうことか。え、ごめん、そういうことか。何飲んでんの？コーラ。え、コメント出て消すの？ちょっと待ってよ。え、待って待って。ちょっと待って。待って。待って、どれ？コメントオフ。来た。オフって消しちゃうくない？これ合ってる？せっかくだからあれもやっとく？大丈夫そう。はい、OK。ちょっとやだわ。スクショダイブまだ慣れないわ。おい。アニマルズ見てから沼ってます。あ、なんかそれすごい DM で来るんですけど、沼ってるって、今の流行りワード？沼なんだ。なんか沼りましたみたいな、すっごいコメントでよくいただくんですけど、沼るってそういうことだね。沼にはまっちゃったみたいな。ウィー。子猫ちゃん、子猫ちゃん。アニマルズでキュア君してました。嬉しい、ありがとうございます。本当に
ハート作って。金髪マッシュに戻す予定。戻すも何もあれ1週間とかしかやってないんだよ。金髪やりたいんだよ、もうちょっと長い時間戻す予定。金髪マッシュはないかな。同い年の同じ月誕生日。おお、同い年の同じ月誕生日、同い年の同じ月誕生日、なるほどね。同い年の同じ誕生日かと思ったら同じ月だった。ちょい離れてたね。ちょい離れだ。たくさん撮った、よかった。スクショだよね、スクショだよね。ハマってるみたいな。あ、そういうことね。沼ね。リアコになってもいいですか。もちろんです。ウインクしてください。俺下手くそなんだよね、ウインク。いくよ。ちょっと待って、ちょっと待って、もうちょい負けできる。ここ動くな。よしよしよし、笑ってればいけんだよ。えー、大丈夫。大丈夫そうかな。ゴマいっぱいかけた。そう、あれ知ってた、ヒナもめちゃくちゃゴマかけてるって。1話で、1話だね、うん、1話で。実はヒナも1話でゴマをめちゃくちゃかけてたんですよ。鍋はゴマ、あ、ゴマかけるね。とりあえずゴマとかかけとけばいろいろと良くなるみたいな、ない？俺結構あるんだよな、あの、なんだっけ、何かしらごまかけてもいけるような料理だったら全部ごまかけてちょっと見栄え良くしてみたいな。あのパセリ、あのオムライスとか全部パセリとりあえずかけときゃおしゃれになるしょ、精神だから俺。ラーメン週5で食べてますか。食べてますか。危ない危ない。食べてますか。ラーメン週5で食べてた時期はありましたね、昔高校ぐらい一回そんな瞬間あったかもしれない。週5で食べるみたいな。ほんとね、それこそ沼ってました、ラーメンに。ちょっと待って、やばい。ちょっと9時からちょっとあのあれなんですよね、打ち合わせみたいなのがちょっとあって、ちょっとあれしなきゃいけないから、その前にご飯を食べなきゃいけないのだが、だから10分ぐらいと思ったけど、もうちょうど10分ぐらい経ったよね。ラーメン太るよ。よくないよくないね。ラーメン太るよ。気をつけて。なんでそんな肌白いんですか。なんだよね。あんまりね、焼けない体質なのかもね、もともとね。そうね。コメント見たらハート作って。さっきこれやったね。大丈夫。いやいや、終わった。もうこれ画面に向かってハート作る男とか終わった。恥ずかしい。しかもハートの作り方がなんか古いって言われそう。来週テストです。わーお、やったね。来週テストか。テストってマジで響き大嫌い。めっちゃ嫌いやもん。やだよね。こうでかっこいい風間が、僕が。そうだね、ちょいちょい僕あれするからね。
なんだっけ、なんだっけ、あれインスタに私服載せたりするから、よかったらチェックしてねよ。私の今日の夜ご飯決めてください。マジそんな重要な役割俺がやっちゃっていいの？僕がちなみに好きな食べ物はハヤシライス、炊き込みご飯、ラーメンです。ハヤシライスマジ美味しい。生の京也くんの性格は風間と似てますか？こだわりが強いのは似てんじゃないかな。本当にこだわりが強いとこは本当、カズオのあのこだわりはね、結構同感できるとこありますよ。めちゃくちゃ。それ以外にもちょいちょいあったりするんだけどね。でも出会って2回目で連絡先は聞けないっすね。ちょっとあれ無理ですね。僕は無理だな。ありゃすげえ。歌うまく歌手デビューしようしよう。どこで僕の歌を聴いたんだろう。ちょいちょい歌ってるね、確かに。あの番組で。どうしよっかな。みなちゃんとポップティーンの時かぶってました。あ、かぶってたよ。うん。それこそね、ほんとね、ほんと知らない人多いと思うけど、昔ね、MV とかでね、一緒だったんだよね。結構4本ぐらいの MV 一緒にやったりしてた。ててて一応トランジションでデビュー。懐かしい。ドラマでね。懐かしい。懐かしすぎる。今日の靴下黄色でしょ。なんで今は裸足です。眉毛サロン行ってないんですよ。もうやばい、見ないで。眉毛忍法、眉毛隠し。明日ですよ。あれさっきも言ったね。あ、さっきは来週か。え、ちょっとダメよ、こう見てる場合ちゃうよ。やべやべやべ、もう8時になる。ご飯食べなきゃ。ちょっとご飯食べるよ。ご飯食べるよ。あ、なんか質問みたいな、あ、すごい、こういうの回答できるの。ちょっとやってみていい？えい。あれ、あ、できた。質問1、いつ頃撮影してたの？雪山があるときは、雪山は雪があるときなので、ギリ3月、4月、4月ぐらいです。これ初めてやった。すげえ。に、カメラのバラも何ですか？これはコニカのビッグミニです。ぶっ壊れたんで、ちょっと新しいフィルムカメラ欲しいなって思ってます。他にもあるけど、なんか、うん、他のはちょっとあんまり、なんか、うん、薬があんまり好きじゃなくて、こればっか使ってました。ね、ご飯行った方がいいね。ごめんね、ご飯行った方がいいってか、ご飯食べた方がいいね。で、なにこれ。
瞬きして頬をつくことはできましたか。足の大きさ、はい、足の大きさは 26.5 です。ガチャガチャででっかいテレサ、テレサの指輪引いたのめっちゃ見せたい。いいな、懐かしい、テレサとか。ことでちょっとそろそろもう終わりますね。10分って言って今15分ぐらい、20分近くやっちゃってるから、またちょっと近々やりますね。話そう、またみんなで。あ、これだけ最後よ、よっこ。くせ毛ですか。くせ毛ならケア方法教えてください。あのね、僕くせ毛なんですけど、なんだろうな、なんかあんまり強くないんですよね、僕のくせ毛。いや、嘘ついた、強いよね強いんだけど、もちろんカットもあるんだけど、きっと、なんだろうな、くせ毛のケア、ヘアオイルはもちろんやってます。レオノールグレイユっていうヘアオイル僕が使ってますね。でもそれぐらいかな、別にシャンプーとか、シャンプーん、コンディショナートリートメントかとかはそんな別にこれみたいなこだわってるものが別にないんですけど、トリートメントは今それ使ってるからかな、わかんないけど、でもどうしても夏とか汗かいたりすると、こう湿気で雨の日とかね、こんなキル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 しますよ。おとついぐらいストーリーじゃねえわ、ストーリーかのしたと思うんですけど、こんなになって、もこんなになっちゃうから、はい、そんな感じです。あ、レオノールグレイユかな、多分、ごめん違ったらごめんね、合ってると思う。てな感じで、またやるから、なんかまた話そうね、みんな、バイバイ。お休みって時間じゃないね。またバイバイ。